政府は今朝の閣議で、いわゆる1票の格差の是正に向け、衆議院の小選挙区を10増10減する公職選挙法改正案を閣議決定しました。宮城や和歌山など10県で定数がそれぞれ1つ減る一方、東京や愛知など5つの都県では定数を増やします。今回の改正により1票の格差は2番以下となる見込みで、政府は今の国会での成立を目指します。